んでね。プレイヤー1を選んでね。プレイヤーを作ろチオ先生だよ。これから君に太鼓の叩き方を教えるよ。しっかり覚えてね。よし、それじゃあ始めるよ。流れてくる音符が枠に重なったらバチで太鼓を叩こう。赤い音符は面を叩こう。 Wii リモコンで遊ぶときはこのようにボタンを押そう。青い音符は縁を叩こう。 Wii リモコンで遊ぶときはこのようにボタンを押そう。黄色い音符はひたすら連打。風船音符とお芋音符もとにかく連打。大きな音符は左右同時に叩くと高得点。巨大音符は叩くとたくさんの音符に増えるよ。タイミングよく叩けば魂ゲージがアップ。うまく叩いてノルマクリアを目指そう。太鼓の叩き方は分かったかな。よし、お祭りを盛り上げるドン。あ、あそこに何かいるドン。すぐに助けるドン。この子を修理できるのは…そうだ、音は博士だ。メカのことなら任せておけ。ん？これは博士の作ったものにそっくりですわ。しかしこのメカには見覚えがないのじゃが。まあよい、この音羽が直してやろう。さすがですわ音羽博士。これをこうしてこうしてこうやって、よし、あとはエネルギーを入れるだけじゃ。ドン、勝つ。そして強いドン魂を持った君、君たちの力をこの子に注ぎ込むのじゃ。え、僕たちの力？そうじゃ、君たちの熱い魂を注ぐのじゃ。わかったドン。僕たちの力でこの子を元気にするドン。それじゃ、行くドン。消えてしまったようじゃ。大丈夫か？目が光ったドン。あ、思い出したのら。私の名前はアルミ、アルミなのら。アルミちゃん、僕はワタドン。よろしくなドン。僕はワタカツ。博士、アルミちゃんが全部もちろんじゃ。ドン、カツ、そして君。
アルミちゃんの元気の源はドン魂じゃ。よろしく頼むぞ。よーし、任せるの。たくさん演奏してドン魂いっぱいあげるの。お祭りも盛り上げるの。ありがとう、ドンちゃん、カッちゃん、よろしくながら。新しいお友達が増えました。